では可食印刷フィルムについて説明をさせていただきます。私も、可食性のフィルムを製造しているメーカーになりまして、そのフィルムを用いてそのフィルムの表面に、可食印刷をすることで、これまでになかったような商品の方を、お客さんに提供できるんじゃないかということで今紹介の方させていただいております。で、こちらが、実際に、フィルムに印刷したものを食材に貼り付けたものになるんですけれども、従来、食材に直接インクジェットプリンターを用いて印刷するっていうものではなくて、フィルムを媒体にすることで、消費者の方が直接貼っていただくことができるっていうメリットであったりですとか、あとは、製造お菓子屋さんの方でも、こういった装置を買わなくてもフィルムを提供することで、そのキャンペーン時期とかに、そのキャンペーン時期に沿ったキャラクターだったりデザインをこういった食材に貼り付けていただくっていうのは小ロットから対応可能になるというところが、一つメリットかなというふうに考えております。またあとフィルムの素材ですとか厚みに関してはまたお客さんのご要望に沿って提供させていただくこともできますので、またご興味のある方はぜひお問い合わせいただければ対応の方させていただきますのでよろしくお願いいたします。